遠平軍王ホコラ昔の海山神社の御し、遠平軍王ホコラは、台湾、台南市、中西区海山路にある帝聖公を祀るホコラである。海山王廟とも言う。台湾を占領していた、オランダ人を駆逐した帝聖公の功績を称え、帝が死去した1662年に、彼を慕う人々によって創建され、海山王廟と名付けられた。1875年には、 新朝の大臣、陳ュゲル美紀によって、復讐式建築の新しい祠が建てられた。日本統治下に入った後の1896年、海山王廟は、帝政功を祭神とする神社となって、海山神社と改称され、翌1897年には、県社に、列格した。日本式の拝殿は作られたが、中国風の祠はそのまま残され、本殿とされた。 第二次世界大戦終戦後、中華民国政府によって社殿がすべて取り壊され、中国北方式建築を模した、鉄筋コンクリート製の廟に建て替えられた。建物がすべて新しいものであることから、遠平軍王祠らは戸籍に認定されておらず、史跡のみである。中央には、帝聖公の座像が祀られ、後殿には、彼の母、王太志妃の遺杯が安置されている。 歴史上の低聖光は、自身の目標である、半身また、民を果たすことなく死去し、台湾と関連していた時期も短かったが、低聖光は、台湾独自の政権を打ち立てて、台湾開発を促進する基礎を築いた。そのため、父、低死流と日本人の母、田川松との間に生まれ、7歳まで平戸で過ごした、低聖光は今日では、台湾人の優雅的精神の支柱、 象徴とされている。ありがとうございます。